ここからは今日の TCK を振り返ります。第1レースからご覧ください。8枠の13番ゲート収まって枠入り完了です。スタートしました。バラバラっとした飛び出しになりました。出を伺うのは出ムチが飛ぶ5番のダリオールショコラ、内から1番のラージフィールド、2頭に迫っていくのは11番のカステルデルモンテ、前3頭の後ろに10番のモンテルナ、7番のローレン草薙が5番手で1コーナー、早くも展開縦長です。後ろは8番のワビスケを中に、インコースを通っていくのが6番八坂ソレイユ、外には9番のツインプライム、1、2コーナー中間に差し掛かります。先頭は1番のラージフィールド、リードは体半分、2番手5番のダリオールショコラ、さらに1馬身11番のカステルデルモンテ、10番のモンテルナ、並んで3番手4番手向こう上面に出ました。開いた5番手に9番のツインプライム上がってきました。少し下がったのが8番のワビスケ、7番のローレン草薙、接近は6番の八坂ソレイユ、外に出して上がっていきました。あとは開いて2番のレッドフローが、内には3番のハッピータイム、それから13番のエコロジョイヤー、後方に4番の山吹、そして12番のフェアリープレスト最後方です。徐々に固まってきました。13頭3コーナーカーブ、1番のラージフィールド先頭、リードを1馬身ぐらいに広げました。2番手は10番モンテルナ、単独2番手で先頭に迫って3、4コーナー中間、9番のツインプライムが3番手に上がってきました。その後ろ追い上げて3番ハッピータイム、前4頭固まって、後ろが離れて6番の八坂ソレイユ、4コーナー前広がってきて4コーナーから直線、1番のラージフィールド先頭、振り切ってリード1馬身半、追ってくる2番手10番モンテルナ、2枠を通過、外から3番ハッピータイム、ハッピータイム、ババの真ん中伸び足がいい、2番手から先頭に迫ってくる、あとは内から伸びてくる6番の八坂ソレイユ、前は1番ラージフィールド、3番のハッピータイム捉えた、先頭ハッピータイム合輪、2番手1番ラージフィールド。1レースは3番ハッピータイムが人気に応え南関東初勝利、鞍上三上と乗り踏み騎手、勝ちタイム1分46秒1でした。食いで終わってスタートしました。揃った飛び出し、広がった中8番のブライトノートが押していきます。追っていくのは14番チバリオ、内目からは2番のロッキータイタン、それから13番サイアンドコーも先段前に迫っていきます。4番パルファンロッキーもコーに取り付いて、後ろ広がって3番のウィンストラテジー、外には10番のルアンスリーズ、さらに外には12番のベローチと続いて、この圏内に15番のヴィンテージマロンもつけました。インコースには1番の悠々プレゼンス、3コーナーカーブ、外には9番ロンドンブルース、あとは後方勢少し離れていきました。インコースを通っていく6番のハヌマンビーチ、外には11番エゴラッピング、さらに後ろに5番のレジェンドライン、後方に16番のビーチガール、外に並んでいくのが7番のストロングフレイヤ、4コーナー前は8番のブライトノートに迫ってきたサイアンドコー、4コーナーから直線、2頭が早くも後ろを離しています。2頭の一騎打ち、外から手応えよく13番のサイアンドコー先頭に変わった、サイアンドコー先頭で2枠を通過、2番手は8番のブライトノートが粘る、3番手以下離れて追ってくるのは2番のロッキータイタン、ロッキータイタン3番手、あとは外から追い込んでくるパルファンロッキー、インコースからはウィンストラテジー、先頭突き放してサイアンドコーを合流。2レースは13番サイアンドコーが人気に応え連勝です。鞍上森大斗騎手、勝ちタイム1分14秒1でした。第3競争スタートしました。まずまず揃って出ました。外目7番のJボンドが好ダッシュですが、これに内から並んでいったのが3番のアトラスライズ、そして4番のブラックヴィーナス、ブラックヴィーナスが先頭に立っていきます。3番のアトラスライズが2番手、そして内の2頭を行かせて7番のJボンドは3番手、後ろの4頭はバラバラです。2番のサブの恋心、それから5番のコスモソンジュ、後方に1番の風のように、そして6番のココナッツガーデン、わずかに最後方です。各馬が3コーナーをカーブして3、4コーナー中間、3番のアトラスライズがわずかに先頭です。並んでいくのは4番のブラックヴィーナス、2頭が後ろを離して3、4コーナー中間、3番手7番のJボンドムチが飛んで、その内から2番のサブの恋心、ここで前の4頭固まってきた、4コーナーから直線、
先頭は3番のアトラスライズ、リードを少し広げました。2馬身半ぐらい、2番手に上がってきた2番のサブの恋心、サブの恋心、2番手から前のとの差を少し詰めようとします。2枠を通過する。3番手は7番の J ボンド、外から伸びてきて3番手に上がって内4番のブラックビーナス、4番手振り切りました、突き放した。先頭はアトラスライズ、サブの恋心は2番手、先頭3番アトラスライズ、新馬勝ち、ゴール。3レースの2歳新馬戦、勝ったのは今年3区デビューの新種牡馬、モーリン3区の牝馬アトラスライズ。鞍上は襟口優騎騎手、勝ちタイム1分15秒1でした。枠入りが終わりました。スタートしました。揃った飛び出し、広がった中出ていくのは内から1番のピコアーガイル、抜け出していきました。1番のピコアーガイルが先頭、2番手3番手並んで2番のランウェイクイーンと4番マッハキング、前に迫りました。先団3頭固まった後ろに3番のサブのレインボー、内から押し上げていきました。続いて6番のクロップ、後ろの2頭が離れて5番のトパーズ、さらに遅れて7番のジュレバー最後方です。この辺りで前の5頭固まっていきまして3コーナーカーブ、先頭は1番のピコアーガイル、リードを1馬身ぐらい取って3コーナーに入りました。600を通過して2番手は2番のランウェイクイーン、インコースに3番サブのレインボー、 3,4 コーナー中間、2番手3番手並んだ後ろも6番のクロップ、4番のマッハキング並んで後方の2頭が離れました。5番のトパーズ、7番ジュレバー、4コーナーから直線、1番のピコアーガイルが先頭、外から差を詰めていく3番のサブのレインボー、内からは6番のクロップ、この間に1番のピコアーガイル持ったまま後続を突き放して200を通過、先頭は1番のピコアーガイル、2番手外から4番マッハキング、マッハキングが2番手に上がった、連れて3番のサブのレインボー、3番手独走に入りました。ピコアーガイル先頭ゴール。4レース、こちらも2歳新馬戦、勝ったのはジャスティファイ3区の牡馬ピコアーガイル、人気に応えています。鞍上矢野孝之騎手、勝ちタイム1分14秒9でした。終わりました。係員離れてスタートしました。揃って出ましたが9番のオリビオ少しダッシュつきません。最後方から12番の上野丸マンも後方からの競馬です。前固まりました。4番のゲールタクト、外には8番のセイバー、それから11番のパワポケチャンプ、外から抜けていきます。パワポケチャンプがダッシュよく先頭に立って後ろを離していきました。4番手集団固まって6番のファルコン、2番の巻き寿司とイナ、間には3番のスカーレットキングつけまして3コーナーカーブ、後ろは5番のミユキコスプシムソー、それから1番のスーパーキング、後方はばらけて10番のマロンスイーツ、9番のオリディオ、さらには7番ゼネラルソクハヤ、最後方は12番の上野丸マン、 3,4 コーナー中間を通過、11番パワポケチャンプ早い、リードを3馬身4馬身取って4コーナー、2番手は8番のセイバー、後ろ固まって4コーナーから直線、3番手は外から5番のミユキコクシムソーが前を追ってくる、その内には4番のゲールタクト、あとは離れて2番巻き寿司と稲、内から伸びるのオリリオ、2枠を通過、パワポケチャンプのリードがなくなってきた、外から伸びる8番のセイバー、8番セイバー先頭に変わるか、うちはパワポケジャンプ3番手みゆきコクシムソー、先頭変わった8番のセイバーゴリ。5レースは8番のセイバーが人気に応えデビュー2戦目の初勝利、鞍上の森騎手、これが今日2勝目、勝ちタイムは1分16秒6でした。枠入り終わってスタートしました。バラついた飛び出しになりました。9番のシャンガリーズは後方から好ダッシュ、2番のザムト、ザムトが抜け出していきます。後ろは広がって8番のアイビーンズ、これが単独の2番手に上がってきました。インコースには1番のゴールドバッサー、外目には11番のハートフルダイヤ、3番手4番手並んで後ろ開いて5番手に7番のスマイルクォーツ、接近は10番のベントアズーロ、あとは中段後ろ5番の悠々かぐや、6番のコンソルディーノ、4番のラピスラズリアイと続いて後方に12番の北総ドルチェ、さらには9番のシャンアリーズ、3番のマルヨリビエラが最後方です。よどみなく流れて3コーナーカーブ、先頭は2番のザムト、リードは1馬身ぐらい、
2番手に8番のアイビーンズ、前との差を少し詰めていって3、4コーナー中間、3番手は1番のゴルドバッサー、外には11番のハートフルダイヤ、5番手に手が動く7番のスマイルクォーツ、4コーナー後ろは開いて10番のベントアズーロ、さらに後方も離れました。追い上げてくるのは12番北総ドルチェ、4コーナーから直線、2番のザムトが先頭、徐々に差を詰めてくる。8番のアイビーンズ、2頭の差が詰まってきた。3番手離れて7番のスマイルクォーツが3番手、これも前を追ってくる。200を通過、今度は8番のアイビーンズ先頭に困りました。内で食い下がる2番のザムトが2番手、3番手から2番手に迫ってくる7番のスマイルクォーツ、スマイルクォーツ2番手に上がった。8番のアイビーンズに迫ってくるが、アイビーン振り切ってゴール。6レース8番アイビーンズが人気に応え、デビュー3戦目の初勝利。鞍上千田博騎手、勝ちタイム1分31秒9でした。収まってゲートイン完了。スタートしました。いいスタート。12番リルスター、このうちからすっと出ていく9番サブノマリ視点、まずは花に追っていくのは2番卵かけご飯、2頭並んでいきます。3番手以下は1段で、8番サラルーナ、この内を通って7番ソフィアトート、外から11番ピエールテネシー、12番リルスター、さらに外を通って13番エミリア・エミリオ、いや14番のギブミーユアラブです。その後から12番のリルスター先段の後ろになって、内を通って1番のサブノイブキ、2頭の間から10番クイーンオブオーソ、これから3コーナーへ。2馬身後方16番ゼネラルエメ、3コーナーに入りました。また2馬身3馬身と間ができて追走していく4番ソルトミル、開いて後方は6番ソウルレコード、内を通って3番メイラドード、その後からは15番の雨上がり、さらに後ろから6番のソウルレコードは後方2投目で、最後方13番エミリア・エミリオ、4コーナーカーブから直線に向いてきました。前の争い2頭が並んでいる2番の卵かけご飯と9番のサブノマリ視点、サブノマリ視点が先頭に変わっていく。その後3番手から2番手に接近は7番ソフィアトート、この後ろから8番サラルーナ、さらに後方からは10番のクイーンオブオースを足を伸ばしてきました。4番手以下広がって前を追っていますが、2番手は7番のソフィアトート、そして先頭は9番のサブノマリ視点、独走です。サブノマリ視点ゴール。7レース9番サブノマリ視点がデビュー2戦目の初勝利。鞍上笹川翼騎手、勝ちタイム1分17秒2でした。今収まってゲートイン完了。スタートしました。まずは内目5番フェアリーマイヤー、6番ゲブレセラシエ、外からは12番ベリーズフレイバー、すっと前に行きます。続いて14番フェゲフォイヤも好位に取り付いて、内の方からは3番ボニファシオ、固まって先段、後ろは1馬身差10番アルティマナイト、この後で2番ネオキャンディ、8番エイシンペリドット、1コーナーカーブに入ります。中段の圏内に外を通って13番ミトノベルーガー、インコースは1番ギャレット・レーブ、さらにこの後で11番ラバーザイが続いていきます。馬群は 1,2 コーナー中間です。前は2頭になりました。3番ボニファシオ並んで6番ゲブレセラシエ、この後1馬身で3番手12番ベリーズフレイバー、差がなく14番フェゲフォイヤ、向こう正面に出てこの内を通っていく10番アルティマナイト、それから5番フェアリーマイヤ、1馬身後方から前へ前へと一気に上がっていく11番ラバースアイ、中段後ろから仕掛けて今先段の一角まで取り付いていきます。後ろ中段の圏内からは7番コンピートバーチェ、内に8番のエイシンペリドット、その後1馬身で外を通って4番タイムパワー、インコース2番ネオキャンディ、1馬身半差1番ギャレット・ルレーブ、3コーナーカーブに入ります。3馬身から4馬身開いたところ9番イッツ・ワット、最後方追走です。3コーナーから3、4コーナー中間へ、前は14番のフェゲフォイヤ、そして12番のベリーズフレイバー、この2頭に変わって残り 400m を切りました。1馬身後方前を追って3番ボニファシオ、外に出して前を追っていく、この後で13番ミトノベルーガー、4コーナーカーブから直線、4頭は固まり加減です。14番フェゲフォイヤ、この外から12番ベリーズフレイバー、さらにはボニファシオ、 200m を切って外をつくのは13番ミトノベルーガー、さらに後ろからは4番タイムパワーが足を伸ばしてくる。前の争い今度は3番ボニファシオが先頭を抜けていく、内目からは2番のネオキャンディも追い込んできた、外は14番ミトノベルーガー、2番手争い3番ボニファシオ合理。8レース勝ったのは3番のボニファシオ、南関東初勝利です。鞍上は安藤陽一騎手、勝ちタイム1分46秒2でした。16番ゲートを下回りました。
スタートしました。おっと1頭落馬、4番東京スターが落馬、競争中止。まず前は6番ナックファラオ、この内から2番のボイド、さらに外から10番サンドクリア、3頭固まって加わる16番プーランに、それから12番デルマネコ魂、さかなク3番オモルフォス、内から迫って1馬身差、14番ジーガーオーシャン、この外を通って15番のロイヤルエピック、内側に13番熱海成功、中段の圏内、あとは2馬身後方7番ロデオスターメイト、後方からは9番湘南アウリー、3コーナーカーブに入っていきます。その後ろから11番キャストロゲイル、さらには固まって8番のビボンと5番のフィールドドリーム、3コーナー回っています。1番のブリックスタールが続いて、各馬3コーナーから4コーナーカーブに入っていきます。先段は大きく固まっています。2番のボイド、6番のナックファラオ、この外を通って10番サンドクリア、直線コースに入ってきました。さらに外からは16番のプーランに、内をついては3番オモルホス、足を伸ばしてきて、外目からは伸びてくる15番のロイヤルエピック、さらに内目をついて16番のプーランと、外からは1番のブリックスタール、足を伸ばして混戦となって残り 150m、 前は14番のジーガーオーシャンが伸びてくる、この外で15番のロイヤルエピック、内は10番サンドクリア、さらに外から1番のブリックスタール、内からは追い込んでくる12番デルマネコ魂、前は14番ジーガーオーシャンか、ゴーリン9レース14番ジーガーオーシャンが南関東初勝利、鞍上岡村健二騎手、勝ちタイム1分16秒7でした。スタートしました。まずはうちの方3番ジュリシャス押しています。並んでかわして10番ガンバルちゃんが先頭に立ちました。続いて後位に7番のビッソワーズ、3番ジュリシャスと並んで、さらに接近する8番リラスカイ、このあと1馬身差で5番の私は魔女、3コーナーカーブに入って内2番のビリーブホース、外から6番の新東椿も追走していきます。各馬3、4コーナー中間へ、後方から追走していくのは4番最強の女、このあと開いて9番ライトマンと1番のグローレジェンド、最後方です。4コーナー残り 400m を切って直線コースに入ってきました。先頭は10番ガンバルちゃん、ガンバルちゃんが先頭、リードは2馬身から3馬身と振り切りにかかっています。2番手以下横に広がって、外から4番最強の女追い上げて 200m を切りました。3番手争い、2番ビリーブホース、内は3番ジュリソス踏ん張って、あとは外から6番の新東椿が追いすがっている。先頭は10番のガンバルちゃん、4番の最強の女が追ってきますが、10番のガンバルちゃん降臨。10レース勝ったのは10番のガンバルちゃん、鞍上藤田亮騎手、勝ちタイム1分1秒4でした。ゲートインが終わります。スタートしました。やや遅れた2番大成グラシア、3番スタードラマーも少し後ろから、まず前は4番パイプラインがダッシュをつけます、抜け出します。追っていく2番手から9番アイアンサイズ、このうちに1番トップアメリカン、外から14番リコージーンも好位に取り付いて、馬群の中に5番道路神楽、その後から8番スタースタイル、並んでいった13番ジュンハンス、1馬身後方中段の圏内に巻き返す3番スタードラマー、この後で10番ペリーアイランド、1馬身半後方12番ゴールデンチョイス、内を通って2番大成グラシア、さらには11番エリータダス、3コーナーカーブ、この後後方続いていくのが外を通って7番のロードアブソルート、そして内6番フォルトゥーレ、最後方です。4コーナーカーブに入っていきます。先頭は4番パイプライン、これを追って外から14番リコーシーンが追ってくる。4コーナーから直線に向いて2頭の差は1馬身くらいです。3番ティーカは2馬身3馬身と開いて、外5番の道路神楽、このうちで1番トップアメリカン、あとは外から3番スタートラマー、 200m を切りました。後方からは10番ペリーアイランド追っている。前2頭差が詰まった。4番パイプラインの外、14番のリコーシーン、あと 100m、 わずかにリコーシーンが前に出ていく。3番手から追ってくる1番トップアメリカン、先頭は14番リコージーン降臨。メインレースは14番のリコージーンが6連勝を決めました。鞍上和田丈司騎手、勝ちタイム1分13秒7でした。収まりました。スタートしました。まずはうちの方押して2番ゴーサホス、この外からは9番のアトランティス、さらには4番カイトキング、5番エスプリボクちゃんも先段の一角で、外から加わる10番ラストストーリー、今5番手の位置です。1馬身差促しながら1番グロリオサ、
この後もまた1馬身で中段の圏内、13番マンティコア1コーナー回っていって内を通って3番ピンフドラさんと、それから7番の武蔵グロリー、外を通っては11番リックマーベル、馬群は 1,2 コーナー中間です。先頭は2番ゴーザフォスが行きました。1馬身のリード、4番カイトキング2番手、3番手9番アトランティス、4番手インに入った5番エスプリボクちゃんに差がなく、10番ラストストーリー向こう正面出ていきます。この後1馬身され1番グロリオサ、3馬身開いて中段位置から13番マンティコア、この後から3番ピンフドラさんと11番ディックマーベルが続いていきます。2馬身後方8番のクレシューズ、この外を通って12番ラインストリーム、あとは3馬身離れて7番武蔵グロリー、同枠の6番ミリミリ、内側最後方を進んでいきます。先段中段そして後方の2頭と馬群が分かれて、これから3コーナーカーブに入っていきます。先頭は2番のゴーサホス、並んでいった4番のカイトキング、3コーナーに入っていってさらに外から接近9番のアトランティス、ぐっと固まってきました。残り 600m を切りました。この後からは5番のエスプリボクちゃん、さらに外を通って10番のラストストーリーもじわりじわりと上がってきました。先段中段と大きく固まって4コーナーカーブ直線コースへと向いてきました。今度は9番のアトランティス単独のトップ、これを追って外から10番のラストストーリー、ラストストーリーが追ってくる、内をついては5番のエスプリボクちゃん、あとは後方から1番グロリオサ、外から伸びてくる8番クレシューズ、大外をついては12番のラインストリームを追ってきました。先頭は9番のアトランティス、1馬身リード、追っている10番ラストストーリー、さらに外から8番のクレシューズ、内からはエスプリボクちゃん、粘っているアトランティス、外から迫ってくる8番のクレシューズ、しかし9番のアトランティス合輪。12レース受かったのは9番のアトランティス、鞍上は西啓太騎手、勝ちタイム1分57秒1でした。ここまで今日の TCK を振り返りました。